はい、こんにちは。2022年も12月となりまして、残り1ヶ月ということでですね、もうまとめの時期に入ってるかなと思うんですけども、いろいろなですね、YouTuber さんがランキングなんかをですね、そろそろ出し始める頃だと思うんですけども、私のチャンネルでもですね、ランキングいろいろ作っていきたいと思っております。ランキングといってもですね、いろんなですね、形があると思うんですけども、今回はですね、1万円以下で購入できるおすすめの完全ワイヤレスイヤホンというテーマでランキングをつけてみたいと思います。やっぱり高いイヤホンにはですね、音質だったりとか機能性などですね、素晴らしい部分たくさんあるんですけども、イヤホンにそこまではかけられないという方もですね、たくさんいらっしゃると思うので、私が使ってみた中でおすすめの1万円以下の完全ワイヤレスイヤホンのランキングをつけていきたいと思います。今年はですね、結構高いモデルを私たくさんですね、購入してレビューしていたので、1万円以下のものってめちゃくちゃいっぱいレビューしたわけではなかったんですけども、今年発売されたものに限らず、私が持っている中で今ですね、おすすめできるモデルをですね、厳選して5つご紹介していきたいと思います。点数などは上位のモデルでつけようかなとは思ってるんですけども、今回は点数などもつけずに、実際使ってみた感想を交えながらですね、スペックなどをご紹介しつつ、ランキングとしてですね、コンパクトにまとめていきたいと思っておりますので、ぜひですね、最後までご覧ください。このチャンネルでは完全ワイヤレスイヤホンを中心にレビューや比較動画をアップしていますので、まだチャンネル登録されていない方はぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。励みになります。それでは行ってみましょう。はい。ということで、まず第5位からご紹介していきたいと思うんですけれども、1万円以下のおすすめの完全ワイヤレスイヤホンの第5位はこちらですね。AG の小粒となります。こちらはですね、2021年発売のモデルになっていまして、昨年の1万円以下の完全ワイヤレスイヤホンのランキングでも3位としたモデルになっているんですけども、2022年となってもやっぱりですね、素晴らしいモデルだなと感じています。スペックとしましては、表で出しておきますけども、ノイキャンや外音取り込み、ワイヤレス充電には似たようなモデルとなっていまして、音楽を純粋に楽しむイヤホンとなっていて、日本のオーディオブランドのファイナルの、サブブランドみたいな形の AG のモデルで、小粒という名前の通り、イヤホンがですね、とてもコンパクトなのが特徴となっています。こう見ていただくとわかる通り、この辺ですね、結構汚れが目立っていると思うんですけども、こんな感じで汚れるぐらいかなりですね、使い込んだイヤホンになっていて、めちゃくちゃですね、気に入ってこの1年間使ってきました。どんな場合に使うのっていう話ですと、ランニングしたりとかですね、ジムで運動するときなんかですと、やっぱりこのコンパクトさで、ノイキャンもないということで、走ったりしてもですね、そこまで危なくないということもありますし、めちゃくちゃですね、重宝して使っていましたね。これぐらいですね、使い込みたくなるぐらいいいイヤホンではあるんですけども、逆に言うとですね、ケースの汚れ結構目立っちゃうっていうのはちょっとデメリットではありますよね。この小粒のですね、特徴としまして、カラーバリエーションがですね、めちゃくちゃいっぱいあって、7色くらいあるんですけども、こういうですね、薄い色になってくると結構汚れが目立っちゃうという部分がありますので、こういうですね、汚れが気になるという方は、濃い色ですね、ブラックとかブラウンとかですね、そういう色を買っていただいた方がいいんじゃないかなとは思います。先ほどからですね、コンパクトという話をしていますけども、イヤホンを取り出してみるとこれぐらいで、私のですね、親指よりも小さいぐらいのイヤホンになっていて、これがですね、めちゃくちゃいいポイントですね。耳の中にですね、装着してもこんな感じで見えますし、全然目立ちすぎずにですね、これだけコンパクトなのに、ファイナル監修のですね、音質いるだけあって、高音域から低音域までですね、綺麗な音で聞かせてくれます。変なですね、味付けをしていないので、やたらですね、低音域だけ強いとかですね、高音域だけキンキンするみたいなですね、こともなく、しっかりとですね、まとまった音になっていてですね、どんな楽曲にも合わせやすいイヤホンになっていますね。やっぱり完全ワイヤレスイヤホンですね、いろんなイヤホンがありますけども、装着していてですね、結構外から見ていてですね、目立っちゃうってことはあると思うんですけども、このイヤホンはとにかくコンパクトですので、目立たないっていうのがとてもいいポイントですし、例えばですね、AirPods シリーズのようにスティックが出ているとかっこ悪いなって感じてしまうような方ですと、これ使うとですね、とてもいいんじゃないかなとは思います。先日ですね、小粒と同じくですね、AAG からこのピタというですね、日本でも使えるというですね、モデルが発売されたんですけども、ピタは今回ですね、ランキングに入っていないんですけども、それよりもこの小粒をですね、入れた理由としましては、やはりですね、コンパクトさと音の質なんですよね。ピタはですね、根本として使えるということで、コンセプトとしてはとてもいいですし、根本として使いたい人にはこちらですね、おすすめなんですけども、イヤホンケースと比較してみると小粒の方がですね、コンパクトですし、音質もですね、ピタの方は根本として使った時にですね、横から圧迫されて低音域が強くなりやすいということがあるせいか、ちょっと低音域がですね、小粒よりも抑え気味になっていて、音質としてですね、小粒の方がバランスが整っているかなと感じていますので、こちらをですね、ランクインさせたという形になっています。ノイキャンやワイヤレス充電、それからアプリでのカスタマイズ性なんかが
だいぶランキングとしてはですね、あまり上位に行きづらいモデルではあるんですけども、やっぱりこのコンパクトさと音質に関してはですね、めちゃくちゃいいと思っていますし、日本のオーディオブランドということもあって、保証なんかもですね、しっかりしていて、保証期間内にですね、壊れたとかそういうことがあれば、サポートセンターの方に問い合わせていただければ、しっかりとですね、丁寧に対応してくれたりとか、すぐですね、新しいものをですね、送ってくれたりなんかもしますので、そういう部分もですね、かなりいいポイントかなと思っています。ということで、第5位は AG の小粒となりました。1万円以下のおすすめ完全ワイヤレスイヤホンの第4位は、こちらですね。こちらも昨年のモデルで、アンカーサウンドコアの Life P3 となります。Life P3 はですね、昨年だと2位にランクインさせたモデルになってるんですけども、今回も4位ということになります。やっぱりアンカーサウンドコアのいい部分ってカスタマイズ性がですね、めちゃくちゃ高くて機能が満載っていう部分ですね。ノイキャンや外音取り込みはもちろんワイヤレス充電も入ってますし、アプリでのですね、カスタマイズ性もめちゃくちゃ高くて、イコライザーで音をですね、いろいろ変えたりとか、操作コマンドのカスタマイズなんかもできるということで、機能性で言えば今回ご紹介する中では一番のですね、スペックを誇っています。ですので、スペックがですね、とにかく高い、機能性が高いものが欲しいという方ですと、こちらですね、向いているかなと思います。アンカーサウンドコアのですね、安めのモデルになってくると音質がですね、とにかく低音が強くなってしまっているという部分があって、低音がですね、どんどん鳴っているのが好きという方にはめちゃくちゃおすすめかなとは思うんですけども、そうじゃない方にとってみるとですね、ちょっと低音が強すぎてちょっと不快だなとか、音楽を聴きながら作業をしようとしている方ですと、ちょっとその低音がですね、気になっちゃうということもあるなという印象があって、第4位となっています。昨年のモデルということで、Bluetooth のバージョンなんかも最近だと 5.2 もしくは最新の 5.3 が積まれているモデルがあるんですけども、こちらはまだ 5.0 ということですね、若干古い Bluetooth のバージョンになっていたりなんかもしますね。そういう部分もですね、若干今回のランキングだとマイナスポイントかなという部分ではあります。ただ、Bluetooth のバージョンが 5.0 と 5.2 でですね、そんなに違いが明確にあるかというとそこまではないと思うので、2022年でも使えるかなという印象は受けていますね。価格はですね、現在通常ですと8990円ということで、結構ですね、高価な部類に入るとは思うんですけども、このスペックはですね、やっぱり捨てがたいという方もいらっしゃると思うので、完全ワイヤレスイヤホンですね、安くて機能性が高いものをお求めの方にはめちゃくちゃおすすめかなと思います。外を歩いていたりしても、アンカーサウンドコアのイヤホンをつけている方ってめちゃくちゃ多いですし、それだけですね、信頼感もあるアンカーサウンドコアの製品ですから、そういう部分でもですね、良いと思っていただける方は多いんじゃないかなと思います。ということで、第4位はアンカーサウンドコアの Life P3 となりました。1万円以下の完全ワイヤレスイヤホンのおすすめの第3位はこちらですね。今年レビューしたモデルになります。QCY の T18 メロバッツとなります。QCY のイヤホンってですね、だいぶ昔ちょっと使ったことはあったんですけども、久々に使ってみてですね、音質十分いいなと感じましたね。第4位の Life P3 とですね、どっちを上にしようかと思った時に、機能性の部分でこの Life P3 を第3位にしようかなと思っていたんですけども、やっぱり音質的にですね、圧倒的にこっちのが優れているなと私は感じたので、こちらをですね、第3位にしました。こちらはしかもですね、ノイキャンや外音取り込みも入っていませんし、ワイヤレス充電にも未対応というモデルなんですけども、やっぱ音質はですね、Life P3 に比べると抜群にいいなと感じています。カナル型でこういうですね、スティックがついたモデルになっていますけども、ノイキャンや外音取り込みは入っていませんが、マルチポイントに対応していたりとか、あと対応コーデックがですね、aptX アダプティブまで対応しているということもあって、そういう部分ではスペックはこちらがですね、Life P3 よりもかなり優れていると言えます。QCY というメーカーですね、あまり聞いたことがない方もいらっしゃるかもしれないんですけども、ゲオですね、DVD のレンタルだったりとか、ゲームソフトの販売なんかをやってるゲオが出しているイヤホンもあるんですけども、そのイヤホンっていうのはこの QCY が作っているイヤホンで、あれをですね、QCY が作ってゲオブランドとして発売しているというモデルになっているので、ゲオもですね、認めた品質を誇るイヤホンですね。こちらはちゃんと QCY のイヤホンとして出しているというものになります。このイヤホンですね、とにかくですね、音のですね、キレとか解像感なんかも高くて、めちゃくちゃですね、快適に音が聞けるんですよね。やっぱりこの1万円以下ですと、音質はですね、やっぱり解像感や臨場感なんかは、どうしてもやっぱ高いモデルに比べると劣ってしまうんですけども、このメロバッツの音はですね、そういう部分でもですね、かなり1万円以上するモデルにも匹敵するかなと感じていまして、音がですね、耳の周りにふわっとですね、広がるような形でとても気持ちよいです。音が右から鳴ってる、左から鳴ってるみたいな定位感っていうのも素晴らしいので、とにかくですね、1万円以下で音質を重視したいんだっていう方にはこちらですね、おすすめのイヤホンになっています。
プリにも対応していますので、アプリでも若干のカスタマイズはすることができます。イコライザー設定もですね、対応はしているんですけども、イコライザーに関してはあまりですね、効果を実感できなかったので、イコライザーで音を調節するというよりかは、もともとデフォルトの音で十分音質がめちゃくちゃ高いので、そのまま楽しんでいただくと、かなりですね、音楽の世界に没入できるかなと思います。ノイキャンや外音取り込みはですね、いらないから、いい音質で聴きたいという方は、こちらはですね、とてもおすすめです。ということで、第3位は QCY の T18 メロバツとなりました。はい、続きまして、1万円以下のおすすめ完全ワイヤレスイヤホンの第2位なんですけども、こちらですね。イヤーファンの AirPro 2となります。イヤーファンってですね、コスパが高いイヤホンをたくさん出していて、1万円以下のイヤホンもですね、めちゃくちゃいっぱいあって、私もですね、いくつか持ってるんですけども、やっぱりですね、いろんなイヤーファンのイヤホンを使ってきても、この AirPro 2が一番バランスが取れていて、音質もノイキャン性能も素晴らしいなと感じています。スペックとしましては、ノイキャンや外音取り込みはもちろん、ワイヤレス充電にも対応していますし、片耳のイヤホンのみの使用も可能な性能をしていまして、かなりですね、スペックも高いです。ただ、マルチポイント接続やアプリでのカスタマイズには対応していないんですけども、それでもですね、かなりですね、コスパが高いイヤホンになってますね。価格はですね、現在7990円と8000円を切るですね、価格帯ながら、しっかりとしたですね、性能を誇っています。イヤホン本体を見るとこんな感じのスティック型になっているんですけども、黒いですね、イヤホンですので、目立ちづらいのもいいポイントかなと思います。このですね、スティック部分がちょっとつるっとした感じによって、1万円以下のイヤホンにありがちなですね、安っぽい感じっていうのもかなりですね、軽減されているかなと思います。イヤホンケースはちょっとですね、今回ご紹介する中でも一番大きくなっていて、例えば Life P3 と比べても若干ですね、大きめなケースになっています。分厚さもありますしね。こういう部分はちょっとデメリットかなと思うんですけども、めちゃくちゃですね、バランスが整っていて、いいイヤホンになっています。イヤホンの製品っていうのは、音質がですね、変に味付けされた音質ではなくて、低音域がめちゃくちゃ強いとかそういうこともないので、やっぱりですね、アンカーの製品に比べると、私としてはこちらの方がですね、評価が高いというものになっていて、快適にですね、音楽を聴けますし、いろんなジャンルを聴いてもですね、苦手な音質っていうのがないっていうのが特徴になっています。優しい音質をしていますので、音楽を聴きながら作業をしたいという方なんかですと、長時間聴いていても聞き疲れがない音質になっていて、快適にですね、作業も続けられるというものになっていますね。こちらのイヤファン AirPro 2は2021年発売のモデルではあるんですけども、昨年の1万円以下のランキングをですね、作った時にはこれまだレビューしてなくて、そこにはランキング入れれなかったんですけども、その時だったらですね、十分トップを取ってもおかしくない性能だなと感じていますね。1年経った今でも名作なイヤホンだなと個人的には思っています。ノイキャン性能なんかもですね、今回ご紹介する中では一番ですね、性能が高いなと思うぐらい、1万円以上のイヤホンと比べてもしっかりとですね、ノイキャン効きますので、それもですね、当時レビューした時にご紹介したんですけども、びっくりしたポイントだったんですよね。このですね、サイズとか見た目なんかを気に入る方でしたらかなりですね、お勧めできるモデルになっています。どうしてもアプリでカスタマイズしたいとか、マルチポイント接続したいという方ですと、どうしてもですね、そこはできないんですけども、かなりですね、バランスが整ったモデルになっているので、ぜひですね、一応チェックしていただきたいです。もしアプリでのカスタマイズとかしたいという方ですと、イヤーファンの AirS なんかもありますが、そちらですと音質とかですね、ノイキャン性能はこの AirPro 2には劣るかなと感じているので、どこをですね、重要視するかという形になるかなと思いますので、ぜひですね、参考にしてみてください。ということで、1万円以下のおすすめの完全ワイヤレスイヤホンの第2位は、イヤーファンの AirPro 2となりました。そして最後ですね、2022年の1万円以下のおすすめの完全ワイヤレスイヤホンの第1位は、こちらですね、先日レビューしたばかりなんですけども、ミニプロ HS となります。こちらですね、かなりコンパクトなイヤホンですし、1万円以下のイヤホンにありがちな安っぽさっていうのはかなりなくてですね、デザイン面なんかもかなりかっこいいかなと思います。質感もかなりマットな感じでとてもいいですし、この辺のですね、黒に金色ですね、つぶつぶが入ってるんですけども、この辺なんかもかなりクールでかっこいいなと感じています。ケースを開けてみてもですね、イヤホンはこんな感じになっていて、黒地にゴールドでこんな感じのロゴが書かれていて、これなんかもですね、かっこいいなと感じています。こちらはですね、2022年の11月にですね、発売されたばかりの新製品なんですけども、価格は7980円となっていて、2位でご紹介した AirPro 2なんかと同じぐらいの価格帯になっています。このイヤホンの特徴としましては、ワイヤレス充電やマルチポイント接続には未対応であるものの、ノイキャンや外音取り込みが入っていますし、何よりハイリゾも聴けるですね、LDAC に対応しているというのがすごい部分かなと思います。今までご紹介したモデルは、メロバッツはですね、aptX アダプティブには対応していますけども、正式なハイレゾ認証を受けた LDAC に対応しているモデルは、今回ではこちらですね。サウンドピーツのミニプロ HS のみとなるので、1万円以下でも
ハイレゾの音っていうのを一回ですね、体感してみたいって方にはめちゃくちゃいいんじゃないかなと思います。音もですね、サウンドビーツらしくキレがある音質になっていて、ロックとかアニソンとかですね、ハイテンポな曲なんかにかなりですね、合うかなと感じています。イヤハムの方は、どちらかといえば、まろやかで優しい音っていうイメージなんですけども、サウンドビーツはキレがある音って感じで、こちらの音がですね、好きな方っていうのもかなり多いかなと思うんですよね。それぐらいスペックが高いのに、このコンパクトさっていうのがめちゃくちゃいいポイントです。AirPro 2と比べるとこれぐらいサイズが違いますし、小粒と比べてもですね、同じぐらいのサイズ感になっていて、若干ですね、ミニプロ HS のがちょっと大きくて分厚いかなって感じはしますけども、それでもですね、かなりコンパクトな部分ではとてもいいかなと思います。やっぱり完全ワイヤレスイヤホンってですね、耳にずっとつけておくわけにはいかず、例えばご飯食べるときとか、用事を済ませるときなんかっていうのは耳から外すときっていうのがあるので、どうしてもイヤホンケースを持ち運ばなきゃいけないっていうですね、ことがあるかなと思うんですけども、そういう時にですね、カバンの中とかポケットのスペースを取らないというのはとてもいいポイントかなと思いますね。で重量もですね、ケースプラスイヤホンで 40g を切るということで、かなりですね、完全ワイヤレスイヤホンの中でも軽いので、そういう部分も押せるポイントかなと思います。このミニプロ HS もアプリにも対応してまして、アプリでイコライザー設定だったりとか、操作コマンドのカスタマイズなんかも行うことができるというのと、ゲーミングモードにも対応していまして、動画を見る方とかゲームを良くする方っていうのをこちら向いているかなと思います。2位のイヤーファンの AirPro 2かなり名作だと思ってまして、これもですね、とてもレベルが高いなと思っていたんですけども、やっぱりこのコンパクトさでこれぐらいのですね、機能性を実現していて、ハイレゾも聞けて、音も良くてですね、ノイキャンや外音取り込みも入っているという部分はかなりですね、ポイントが高くて今回1位となりました。ノイキャン性能に関しては AirPro 2に比べると落ちるかなと思うんですけども、十分ですね、騒音を軽減してくれているということは分かりますので、音楽視聴はですね、かなり助けてくれるノイキャンにも仕上がっていますし、そういう部分でもいいのかなと思います。やっぱり先ほどもご紹介しました通り、やっぱり1万円以下になってくるとですね、どうしてもやっぱ機能性の部分もそうですし、本体なんかのクオリティですね、安っぽさっていうのがどうしても出てしまうんですけども、それがですね、かなり少ないっていうのはポイント高いかなと個人的には思っています。完全ワイヤレスイヤホンはですね、外にですね、持ち出しやすいっていうのはかなりいいポイントではあるので、買ったはいいけど安っぽいし、あんまりかっこいいと思わないから持っていきたくないなと思ってしまったら、完全ワイヤレスイヤホン買う意味ってですね、あんまりないと思うので、やっぱりそういう部分でデザイン面とかですね、ビルドクオリティが高いっていうのはとてもいいポイントなんじゃないかなと思いますね。ということで、1万円以下のおすすめ完全ワイヤレスイヤホンランキング1位はサウンドピーツのミニプロ HS となりました。はい。ということで、今回は2022年の1万円以下のおすすめ完全ワイヤレスイヤホンランキングということでご紹介してきました。昨年からですね、このチャンネルを見ていただいている方がいらっしゃるとしたら、って疑問になったところもあると思うんですけども、昨年のランキングですと、3位が AG のコスム、2位がサウンドコアのライフ P3、で、1位がですね、ジャブラのエリート3を入れてたんですね。そのジャブラのエリート3はですね、どこ行ったんだっていう思われる方もいらっしゃると思うんですけども、ジャブラのエリート3を入れた理由としましては、音質がですね、良かったっていう部分と、操作性なんかの部分になっていたんですけども、そのジャブラのエリート3は機能面としてですね、ノイキャンや外音取り込みも入っていないですし、ワイヤレス充電も入っていないということで、機能面としたらライフ P3 とかですね、イヤーファン、それからサウンドピーツの方が高いですし、音質もですね、この上位のモデルのがいいなと感じているということあって、今回はですね、ランク外としています。物理ボタン式でですね、操作感がいいっていうのはエリート3のいいポイントではあるんですけどね。2022年はですね、1万円以下のイヤホンってめちゃくちゃいっぱいレビューしたっていうわけではなかったので、この2021年モデルのイヤホンたちも結構ランクインしたんですけども、この辺はですね、今でも十分使えるなと感じていますので、最新のものをお求めではない方っていうのは、この辺でもですね、全然いいのかなと感じています。2022年モデルですと、このサウンドピーツのものや QCY のものが入ってきましたけども、この辺ですね、チェックしてみていただければと思います。はい。ということで、今回の動画はここまでとなります。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かったなと思ったら、グッドボタンやチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。今回はですね、2022年も12月に入ったということで、1万円以下のランキングとしてご紹介してきたんですけども、今後ですね、1万円台のランキングとか、2万円以上のハイエンドモデルのランキングだったりとか、項目別のランキングなんかも作っていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録していただいてお待ちいただければと思います。それから私は Twitter もやってまして、そちらではこのチャンネルの更新情報なんかをつぶやいていますので、ぜひそちらもフォローしていただけるととても嬉しいです。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。